みなさんこんにちは。教えて孫育て、リポーターの高松です。次の世代を担う子どもたちが地域の中ですくすくと育つように、このコーナーではさまざまな子育て、孫育ての耳寄りな情報をお伝えしていきます。私は今松浦武四郎誕生地に来ています。今日は本当にいいお天気で爽やかな青空が広がっています。さて、松阪市ではたくさんの偉人の方が生まれています。そこで孫に伝えたい松阪の偉人のお話ということで、今回から4回にわたってお送りしていきます。第1回目は松浦武四郎さんについて、松浦武四郎記念館の主任学芸員である山本明さんにお話を伺います。山本さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。さて、松浦武四郎さんといいますと探検家であり、そして北海道の名付け親として有名ですけれども、武四郎さんってどんな方だったんですか？はい、家の前を通っていた道が伊勢神宮へとつながる古くからの道でありましたので、その道を行き交う多くのお伊勢参りの旅人に刺激を受けて、そして外の世界へとですね、目を向けていくんです。でそして、16歳で初めて江戸へ一人旅をし、17歳から日本全国を巡り歩くんですけれども、次に家に戻ってきた時には26歳になっていたという、9年間一度も家に帰ることなく日本中を旅した、そういった行動力のすごい人だったんですね。一旦家に帰っておとなしくしていたかと思えば、27歳で再びこの家を後にして蝦夷地北海道へと歩いていく、41歳までに6度の探検を行っていくという、その探検の中で多くのアイヌの人たちとの交流があり、明治維新を迎えた時、蝦夷地と呼ばれていたその大地に北海道という名前を考えた人でもあったんです。まだまだ全国への旅をやめることなく、68歳から70歳にかけては三重と奈良の県境にそびえる大台ヶ原に登り、70歳では富士山に登るなどして、71歳で亡くなるまでの生涯を旅に来た人だったんです。すごい行動力ですね。そうですね、その旅の中でやっぱり大事にしてきた、そして育ててきた心が3つあるということで、今日はそのお話をしたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。武四郎さんの3つの心を教えていただけますか？はい、それがですね、こちらなんですね。まず1つ目が、さまざまな文化や価値観を受け入れる広い心、そして2つ目が、噂に惑わされず偏見を持たないまっすぐな心、3つ目は、困難であっても常に自分の道を切り開く強い心、これがそうなんです。そうですか、じゃあ1つずつ教えていただけますか？はい、一つ目なんですけれども、こちらですね、やはり武四郎さんといえば、日本中を巡り歩いてきたわけですけれども、行く先々でさまざまな土地の文化であったり、言葉であったりに触れてきました。でそして北海道へ、探検に出かけた時も、そこで出会ったアイヌの人々と言葉の壁、文化の壁を乗り越えて、すごく、信頼関係を築き合っていくんですね。そうした、武四郎さんの生き方から見ていくと、やっぱり違った文化や考え方、価値観っていうものをお互いに、分かろうとする気持ち、理解し合う気持ちっていうものが、みんなが仲良くする上でとても大事なことなんじゃないかと思えるんです。さまざまな文化や価値観を受け入れるっていうのは大変難しいですけれども、人とのコミュニケーションにはとても大切なことですよね。そうですね、やっぱりコミュニケーションを取る能力が非常に高かった武四郎さんだからこそ、日本中を当時巡り歩けたんだということも言えると思います。そうですか、はい、じゃあ2つ目はいかがでしょうか？はい、こちらなんですけれども、やはり、今の時代はですね、情報があふれかえっている社会だと言えるんですけれども、武四郎さんの時代っていうのは逆にテレビもラジオもインターネットもありませんでしたので、情報が得られることが少なかったんですね。そんな時代に常に真実は何かということを自分の目で確かめるために各地を巡り歩いた、そういった武四郎さん、それはですね、北海道を調査している時の記録の中にも、
常に自分が見たもの、真実のことだけを記すんだということを心がけていたということがわかるんです、まあ、そうしたですね、溢れかえった情報の中で今の私たちは真実が何かということを見極める目を持つことはとても大事なことなんじゃないかと思うんです。なるほど。本当に今の時代いろんな情報が流れてますから、真実を見極めることってとっても大切ですね。そうですね、はい、じゃあ3つ目は、はい、3点目なんですけれども、武四郎さんは、まあ、常にですね、自分の道を自ら切り開いてきたということが言えると思うんです。まあ、蝦夷地の探検ではですね、異なる文化を持っていたアイヌの人たちと出会い、そのアイヌの人たちの文化をきちっと理解をし受け入れていくわけですけれども、ただ時代はまだ江戸時代のことですから、さまざまな文化を受け入れられるようなそういう時代ではありませんでした。そんな中でですね、役人や商人たちがアイヌの人たちに対して非道や横暴といった行為を行っていることに対して、武四郎は完全と立ち向かいですね、そのアイヌの人たちを守るために命を懸けて報道していく、武四郎さんのような強い心を持ってどんな壁にぶち当たったとしても常にそれを乗り越えて自分の道を切り開いていく、そうした強い心が私たちにも求められているんじゃないかと思うんです。すごい方だったんですね。この武四郎さんの3つの心でいろいろな偉業を成し遂げていかれたと思うんですね。さて山本さん、武四郎さんのお話を子どもたちにするときに何か注意していることってございますか？そうですね、やはりこう、まあ、歴史上の人物っていうことで、過去にこんなことをした人ですよっていうと、まあ、皆さんへーっていうだけで終わってしまうんですけれども、同じ人間で松坂が産んだ武四郎さんというそういうスタンスで、じゃあ身近に感じてもらえるような話し方をしていらっしゃるということです、はい、だから武四郎さんになろうと思えばみんなもなれるんだよっていう、そうなんです。できないことが、まあ、ないことを、まあ、私たちもやっぱり、あ、武四郎さんみたいになれるかなっていうことで行動していくことが次の松坂を担っていく若者たちが育っていくことにつながればなと思ってます。ですね、私も孫に話をするときは心がけたいと思います、はい、皆さんもぜひ参考になさっていただきたいと思います。山本さん、記念館での今後のイベント等を教えていただけますか？はい、平成6年に開館をしました松浦武四郎記念館も今年で開館26年を迎えました、まあ、その記念館をですね、これからリニューアルをしていこうということで、令和3年度には工事を行いまして、令和4年度から、生まれ変わった記念館を皆さんにご覧いただけるように、なりますので、ぜひご期待をいただきたいと思います。楽しみですね、はい、でそしてもう一つ、11月14日土曜日の午後から三重県文化会館の中ホールで武四郎さんのミュージカルが開かれることになりました。ぜひご覧いただきたいと思います、詳しくは松浦武四郎記念館のホームページか、記念館の方へお問い合わせをいただければと思います。よろしくお願いします。皆さんぜひご覧いただきたいと思います。山本さん、今日はお忙しい中をどうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。皆さんいかがでしたでしょうか。武四郎さんのお話、子どもさんやお孫さんに話してくださいね。そうすれば子どもさんの中に武四郎さんの3つの心が育まれていくことと思います。それでは今日はこの辺で、次回もまた見てくださいね。さようなら。さようなら。